中が仲良く奏で、ダラクの三冠ハットトリック、奈落の底までバッドトリップ、テレテレテレテテ、うん、あああ寝覚めが悪いぜ、あいにくの雨、雨音と鬱が仲良く奏で、堕落の三冠ハットトリック、奈落の底までバッドトリップ、コールドボール目覚め悪いぜ、あいにくの雨、雨音と鬱が仲良く奏で、奈落の三冠ハットトリック、奈落の底までバッドトリップ、そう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 、もう一回練習しよう。まあいいか、 OK。 じゃそれで一回ちょっと撮ってみよう、どんな感じか。まず自分がどんな感じで歌えてるかを今日客観的に聞いた方がいいから。目覚め悪いぜ、あいにくの雨、雨音と鬱が仲良く奏で、全体的にねリズムがねこう速くなっちゃってるんだよね、うん、で普通に歌ってるとなんだ、基本のリズム感は全く問題ないから、うん、気持ちなんとなくこうゆっくり乗るイメージかな。ゆっくり、うん、ゆっくりっていうのがダンドゥンドゥンダンドゥンダンドゥンドゥンダンっていうリズムに対してちょっとだけ早まってる感じだから、このドゥンダンドゥンドゥンダンをよーく聞いてよーく聞いて、もうそこに合わせに行く感じ、このドラムにさえ合ってればね気持ちよくなるから、ここにも狙ってちゃんとこう、目覚めはルイゼ、あいにくの雨、雨音と鬱が仲良く奏で、堕落の三冠ハットトリック、奈落の底までバットトリップっていう感じで、ドラムを聞く感じで、自分が思ってるよりももっとこう遅めでも大丈夫っていう感じだと思う。もっとこうゆったり乗っても大丈夫っていう感じだと思う。まあ、イメージだからこの辺は実際のところ、うん、っていうのを意識してちょっともう一回やってみよう。目覚め悪いぜ、あいにくの雨、雨音と鬱が仲良く奏で、めちゃめちゃ良くなったわ。本当？めちゃめちゃ良くなったわ。いやいいね、最高だわ。目覚め悪いぜ、あいにくの雨、雨音と鬱が仲良く奏で、堕落の三冠ハットトリック、堕落の底までバッドトリック、でこれを聞きながらまたさらにまたフローが多分もっと思い浮かんでくると思うから、これを聞いていると、でこれを入れたバージョンのやつでまたこうやって延々とループさせておくから。前もあれインの部分だけ被せるみたいなやつやったよね、うん、それちょっとやってみるか。でさ、雨奏でハットトリックバットトリック、そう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 で一歩、そう一歩一歩キーポン、ずっとそうチルチル、ワンルーム缶ビール、ワンピースワンピース、メランコリック、アマオトミュージック、アイマイダナ、アイアイガサみたい、まあ、まあ大体でいいんだけど、うん、雨奏で、オッケーオッケー。今これでカッコに入れたところをちょっと言ってもらおうかな。オッケー、ちょっと雨と雨チル、そう俺のちょっとお手本というかやってみるけど、ちょっといくよ。雨チルイエーワンピースみたいな感じです。はっはっはチルイエーって感じ。オッケー、なんとなく分かった、なんとなく分かった、うん、なんかそのちょっとこの間を隙間を埋めてとよりこう隙間が詰まってかっこよく聞こえる感じになると思うから、うん、もうワンピースワンピースもうワンピースワンピースって感じ。チルイエー、目覚め悪いぜ、あいにくの雨、雨音と鬱が仲良く奏で、ダルクの三冠ハットトリック、ダルクの底までバッドトリップ、止まない雨なんてないって、そんなもん待ってられっか、踏み出す一歩さらに一歩、このままキープオン、ずるぬれてもいい、この先もずっと in the
スでゆっくりチル、ワンルームで缶ビール、仲間たちとはめてくワンピース、一緒に探すもうワンピース、雨を眺めてたメランコリック、今じゃ気持ちいい雨音ミュージック、いつまで経っても曖昧だな、そうと鬱の愛愛傘、耳を澄ませばほど。いいんじゃないですか、とりあえず。うん、これであとはもうちょっと俺の方で編集したら、うん、あのディスコードに貼っつけるから聞いてみて、したら。オッケー、終わりです。ありがとうございます。いいじゃん、かけたじゃん、ちゃんと。かかったね。かかったね。結構かかったね。でもあれだよ、みんなそんな2回目だから普通だと思うよ、そんな。どう、なんとなく分かった。なんとなくね。なんか分かった、2回目にして。どうです。あ、疲れた。うん。したのに。なんだよ。星空が近い街を出て君を見つけられない夜。いつでもそこにいるんだ。いつでもそこにいるんだ。心の荷物を遠くほどけてく。何もないよね、何かしら。あったから未だに愛してんだ。